トップバッターは呪術廻戦を紹介するわ。原作は週刊少年ジャンプにて連載されている人気漫画で、アニメは1期が2020年から2021年にかけて、2期は2023年に放送されたわ。少し前に、もうすぐ原作が終わるって発表されてたな。超人離れした身体能力を持つ高校生の虎杖竜二が、ある事情から力を得るために、特級呪物である両面宿儺の指を食べたことから、呪術師として生きることになるという物語ね。本当、初見じゃ読めない名前がどしどし出てくるぜ。単行本の累計発行部数は9000万部を超える大ヒット作となっていて、前日譚である劇場版呪術廻戦ゼロも人気を博していたわ。ゼロの主人公である乙骨がどうやっても真嗣君にしか見えなかったんだぜ。それは言っちゃダメ。さて、そんな本作のヒロインといえば、主人公、虎杖の同級生である、三級呪術師の釘崎のバラよね。ヒロイン、まあ、ヒロインか。田舎が嫌いという理由で東京にやってきて、呪術高専に転入した変わり種で、感情的でサバサバした男勝りな性格の持ち主ね。だから、あまりヒロインってイメージはないかもしれないけど、でも作中、虎杖が死亡したとされた際には涙をこらえていたり、逆に生存が確認された時は涙を浮かべて拗ねたりと、友達思いのツンデレなのよ。そこを見ると確かにヒロインみたいだぜ。そんな彼女、作中で渋谷事変と呼ばれる戦いにおいて、特級呪霊である真人と戦うことになるわ。渋谷事変のラスボスポジションだな。当初は分身が相手だったということもあり、かなり優位に戦いを進めていたのだけど、本物の真人に触れられ、その術式をもろに受けてしまったの。その結果、虎杖の目の前で顔の左半分を吹き飛ばされるという、かなり衝撃的なシーンが書かれたわ。こんなあっさり退場してしまったのか？一応、その後に新田によって応急処置を受けることになって、生死は不明という扱いになっていたの。ところが、後に開催された呪術廻戦展にて、作者の芥見ゲゲ先生によって、釘崎の死亡が明言されてしまったわ。釘崎ちなみにこの顔を吹き飛ばされるシーン、アニメ版では一瞬だけ、目玉が飛び出る演出も描写されていて、かなりグロテスクよ。いらんわそんな情報。最終回も近いとはいえ、彼女の退場はファンとしてはかなりショックだったみたいね。死亡が確定するまで、生存の可能性を信じる考察記事や動画が多数作られていたくらいよ。そりゃあ、こんなあっさり言ってしまったんじゃ、生存を信じたくもなるぜ。本作は Hulu、Unext、ABEMA といった各種配信サービスで視聴できるわよ。2作品目はヤーを紹介するわ。ゲームブランドキーが制作した2作目のアドベンチャーゲームが原作で、2005年にアニメ版が放送されたわ。いわゆる泣きゲーのヒット作だったよな。そうね、原作は言ってしまえば18禁のゲームではあったのだけど、そのシナリオは難解かつ感動的なものになっていて、多くのファンを魅了したの。ちょうど2000年前後はそういうゲームが流行っていたもんだよな。物語としては、とある田舎町にやってきた旅の人形使いである国崎幸人が主人公で、彼がその田舎町でヒロインの神尾美鈴をはじめとした女の子たちと交流を結ぶ、というのが始まりね。そこだけ聞くと普通のギャルゲーみたいな流れになってるな。アニメ版も途中まではそんな普通のラブコメ的な内容になっていたけど、第8話と9話がいきなり1000年前の平安時代の話になったりするわ。は？ユキトの先祖である侍が主人公で、彼が翼を持つ種族翼人のカンナビの御事や、彼女に仕える裏派に出会うという物語よ。話がぶっ飛びすぎて意味不明なんだが、本作はこの1000年前から続くとある因縁が、本編にも影響を及ぼしているの。そのあたりの話は、作中でも微妙に明言はされていないけど、それだけに様々な考察がされているわ。さて、そんな本作のヒロインであるミスズだけど、実はこのカンナビの御事の生まれ変わりなの。翼人の魂を持つということなのだけど、そのせいで短命という宿命を背負っていたのよ。いきなり重い話になった。さらに1000年前にとある事情で人間にかけられた呪いのせいで、親しくなった人を弱らせ死なせてしまうという業まで背負っていたわ。本作の終盤にて、その呪いこそ解くことはできたのだけど、結局、その魂の重さを克服することはできず、もうゴールしてもいいよねという言葉を残して息を引き取ってしまうのよ。ああ、なんて悲しい、さすが泣きゲー。このラストに、原作ファンだけでなく多くの視聴者の涙腺を崩壊させたわ。なんとか救ってやりたいって思った人も多かっただろうな。本作は Unext や D アニメストアなどで配信されているわ。3作品目は最終兵器彼女を紹介するわ。原作はビッグコミックスピリッツにて連載されていた漫画で、アニメ版は2002年から2003年まで放送されていたわ。ああ、これも泣いてしまう話じゃないか。
この星で一番最後のラブストーリーというキャッチコピーを掲げていて、北海道のとある町を舞台に、謎の敵との戦いが起こってしまったことで、それに対抗して最終兵器に改造されてしまったヒロインと主人公の声を書く作品よ。結局、この作品に出てくる敵ってのは何だったのかは不明なんだっけか？そうね、作中でも一般人は結局よくわからないままで戦争に巻き込まれていたから、それを表現するため、読者にもあえて敵の詳細は明かされなかったわ。なるほどな、確かに、本作のテーマはあくまで主人公とヒロインの恋物語だし、そこまでの情報は必要ないといえば必要ないってわけか。さて、その改造されてしまったヒロインが千世という少女で、元の性格は気弱ながら優しい気質で、戦いとは全く無縁といった印象だったわ。でもどうやら最終兵器としての適性があったらしく、自衛隊によって改造されてしまうの。自衛隊にってのがまた生々しいぜ。当初はその性格から戦うことを避けていたけど、任務の際は6枚の翼を生やし、右腕を機関砲に変化させ、さらにミサイルを生み出すという、圧倒的な戦闘力で敵を殲滅する力を見せたわ。可愛い見た目にガトリングガンを携える姿は、ある意味フェチだよな。度重なる任務で精神をすり減らした結果、千世の心は徐々に兵器に侵されていくの。一時は完全に兵器になりかけたけど、記憶の一部を失う代わりに一命を取り留めたわ。でも結局、最後は主人公である修士を守るため、宇宙船のような最終形態に変化してしまうの。そして、修士以外の人間はほぼ全滅してしまうのよ。それはまたとんでもないラストだな。最後は修士が宇宙船の残骸を見つけ、千世との思い出を回想していくという感じで、悲しみしか残らない終わり方になっていたわ。まさかの人類全滅エンドだもんな。ある意味、キャッチコピー通りだが。一応、番外編の描写から察するに、少しだけ生き残ってはいるようだけどね。だとしても、天災レベルの大災害を背景に、少年少女の恋物語を書くという、そのギャップがまた涙を誘うわね。本作は Amazon プライムや D アニメストアなどで配信されているわ。ここからはロボットアニメを3連発紹介するわ。まずは2007年放送のオリジナルアニメ、天元突破グレンラガンよ。お前のドリルで点をつけ、ってやつだな。ガイナックス制作による人気作だったわね。獣人たちによって地上が支配され、人間たちは地下での暮らしを余儀なくされる世界で、偶然入手したラガンというロボットに乗って、主人公のシモンとその兄貴分のカミナが旅立つ、というのが導入ね。最初は荒廃した地上を旅しながら仲間を集め、そして獣人たちの支配者である、螺旋王を倒すって話だと思ったんだが、最終的には銀河規模のとんでもなくスケールの大きい話になっていったのよね。少し駆け足だったけど、わずかにクールで4部構成の話にまとめ上げているのは見事ね。さて、そんな本作で退場してしまうヒロインといえば、螺旋王の娘であるニアよね。ニア可愛いよニア。第2部から登場する彼女は、世間知らずのお姫様といった風情で、よく〇〇って何ですか？などと質問する、ふわふわした印象の女の子だったわ。当初は敵の親玉の娘ということで不審がられていたけど、共に旅する中でその疑念も晴れ、仲間の一人として認められていったの。そして特に親しくしてくれたシモンに、やがて恋心を抱くようになったのよ。7年経った3部からは、美少女から美女にレベルアップしていたな。もはや夫婦と言ってもいいくらい仲睦まじくなっていたシモンから、とうとうプロポーズを受けることになるの。でも直後、彼女に隠されていた秘密が明らかになるのよ。実はニアは本作の黒幕であるアンチスパイラルのメッセンジャーとしての因子を持っていて、地上の人口が100万人に達した時に、それが発現するようプログラムされていたの。敵となってしまったニアを救い出し、宇宙の危機に立ち向かっていくのが、3部からの流れになってるわね。当時はそんな大きな話になっていくとは予想もしなかったぜ。そして終盤、ついにニアを助け出し、アンチスパイラルを倒すことに成功するわ。同時にそれは、アンチスパイラルに作られた存在あるニアの消滅も意味していたの。戦いの後で行われた結婚式の最中、シモンとお互いに愛の告白をして、ニアは静かに消えてしまったのよ。それまでいろんな苦難をひっくり返してきたが、ニアの消滅は避けられなかったんだよな。後に公開された劇場版ではこの部分が改変されることを予想した人もいたけど、結局、ニアの運命は変わらなかったわ。救いが欲しいとも思うが、あの結末を兄に変えるべきでもない。どっちの感情もあってもやもやしたもんだぜ。本作は Hulu や Amazon プライムなど各種配信サービスで視聴できるわよ。続いて紹介するのは装甲騎兵ボトムズよ。1983年から展開されている、オリジナルロボットアニメのシリーズね。むせる。
アストラギウス銀河という別宇宙を舞台に、主人公のキリコ、QB は、軍の最高機密である素体と呼ばれるものを目にしてしまったため、逃亡の旅をすることに、そして行く先々の星で様々な人で出会い、失っていた人としての心を取り戻しながら、自分自身と世界の謎について迫っていくという物語になっているわ。当時のリアルロボットアニメの最高到達点なんて呼び声も高い名作だぜ。そうね、そのハードボイルドな作風と、リアル路線を貫いた SF 描写、何よりキリコのかっこよさに、視聴者の多くは目を奪われたわ。第1話の、別人みたいにうろたえるキリコはある意味で語り草だけどな。今でもゲームや OVA などで続編やスピンオフが展開されている本作だけど、そのヒロインとして有名なのが、やっぱりキリコの伴侶とも言えるキャラである、ファンタム、レディコとフィアナよね。例の素体の正体だな。パーフェクトソルジャーと呼ばれる人間兵器であり、超人的な戦闘技術を備えた戦士だったわ。キリコも敗れたことがあったくらいね。ところが、パーフェクトソルジャーとしての戦闘技術を教育される前の空白状態の時にキリコに会ってしまったため、意識の深い部分に彼が刷り込まれ、慕うようになってしまったの。そして後にキリコと再会し、彼を愛するようになったのよ。パーフェクトソルジャーとして不要な愛を持ってしまったことで、軍から欠陥品と認定されて、追われる身となったことで、キリコと行動を共にするようになったわ。この時の彼女の身を案じるキリコの姿が印象深いもんだぜ。お互いの思いを通わせ、二人は心の伴侶として共に生きることを決意するわ。でも、アニメ版の最終回でキリコとフィアナはコールドスリープに入って、二人だけで宇宙をさまようという道を選ぶの。アニメ版だけだと、自分たちが誰かに利用されることがないようにって感じだったが、後付けで設定が追加されたんだよな。そうね、後の OVA 版で、パーフェクトソルジャーの寿命はわずか2年間だという設定が追加され、実はアニメ版最終回の時点で、フィアナの寿命はすでに尽きかけていたことが発覚するわ。でも、その事情を知らなかった次世代パーフェクトソルジャーであるテイタニアによって目覚めさせられてしまい、フィアナは力尽きてしまうことになるのよ。キリコのためを思ってフィアナを覚醒させたのに、それが裏目に出るなんてな。最後は愛するキリコの腕の中で迎えられたことが、唯一の救いかもしれないわね。結局一人残されたキリコが一番かわいそうかもな。本作も Hulu や Amazon プライムなどの各種配信サービスで視聴できるわ。どんどん行くわよ。次は重戦記エルガイムね。ガンダムシリーズで有名な富野義行監督が手掛けた作品の一つで、1984年から85年にかけて放送されていたわ。これも別銀河を舞台にした SF 作品だったな。そうね、本作はペンタゴナワールドという異なる星系での物語となるわ。絶対的指導者であるオルドナ、ポセイダルにより支配されていた統一された世界だったけど、徐々に腐敗を生んで、治安の悪化が目立っていたわ。そんな中、主人公の青年ダバ、マイロードは行方不明になっていた義理の妹を探すため、父の形見であるヘビーメタルエルガイムを買って旅立つという物語ね。これもどんどん話の規模が大きくなっていったな。ダバが実は亡き王朝の後継者だったことがわかり、反乱軍のリーダーとなって、ポセイダル軍と戦いを繰り広げていくという展開になっていくのよね。そんな本作のヒロインとして、ダバの仲間になった元盗賊のアムや、元ポセイダル軍13人衆の一人であるレッシーがいたりするのだけど、今回紹介するのは先ほど言ったダバの義妹であるクワさん、オリビーね、義理の妹でヒロインというパワーワード。しかも婚約者でもあるという、なかなか攻めた設定よね。本編開始の3年前に盗賊にさらわれて行方不明になっていて、後にポセイダル軍に捕らえられ、ポセイダルによってバイオセンサーの実験台にされた上に、洗脳され操り人形にさせられてしまうの。つまり登場当初は敵だったんだよな。ダバによって救出されるも、精神改造を受けていたことで強い負担がかかっていて、その精神は限界が近かったわ。でもポセイダルの打倒を最優先にしていたダバによって、ポセイダルの居場所を突き止めるためのセンサーとして利用されてしまうの。おい主人公。その後、ダバ以外にも何かと利用されるという不遇な扱いを受け続け、最終的にポセイダルが倒されたことで、精神の均衡が完全に破綻、精神崩壊を起こしてしまったのよ。結局のところ、男たちの身勝手によって振り回された悲劇の女性だったってわけね。さすが富野作品、これは豪華かい。幸いというか、ダバが最後に選んだのはクワさんを一生かけて介護していく道で、それを罪滅ぼしだと思って生きていくという、悲しい結末だったのよ。割と救いのないラストだよな、エルガイムも。本作は U-NEXT や D アニメストアなどで配信されているわ。
7作品目はロミオとジュリエットを紹介するわ。タイトルでわかる通り、シェイクスピアの戯曲を元にして作られたアニメで、2007年に放送されていたわ。原作のロミオとジュリエットって、確か最後は悲恋に終わってたよな。毒で仮死状態になっていたジュリエットを見たロミオが、本当に死んだと勘違いしたことで、墓の前で自、しちゃうんだよな。そうそう、そして目覚めたジュリエットも、結局ロミオの後を追って自、しちゃうの。確かに悲恋だけど、実は物語をよく見ると、二人とも自分の家の責務を放棄して、ただ盲目的に会いに行ったという、見方によってはかなり無責任な行為をしているのよね。それを言っちゃおしまいだぜ。アニメの本作に関しては、さすがにそこまでの無責任なことはないのだけど、似たような言動はしていたりするのよね。そもそもどういう話なんだっけか？大まかな流れは原作通りだけど、よりファンタジー色の強い作品になっていて、舞台が空中浮遊大陸だったり、竜と馬を掛け合わせたような生き物がいたりするわ。そして物語の後半は原作とはかなり経路の違う展開になっていて、浮遊大陸を支えていたエスカラスという大樹がキーとなっているの。ジュリエットの家系が、代々その大樹に人柱として身を捧げてきたという設定で、ジュリエットもその運命にあったのよ。ほうほう。でもそれを良しとしないロミオたちは、阻止しようと奮闘するのよ。誰かの犠牲の上に成り立った世界なら、いっそ滅んでしまえばいい、と言わんばかりの勢いでね。なるほど、ある意味で原作よりひどいかもな。で、ラスボスとの戦いに勝利したロミオだったけど、結局、致命傷を受けて命を落としてしまうの。それを見たジュリエットは、ロミオを運命を共にすることを選び、浮遊大陸は地上に落ちてしまうけど、崩壊は阻止されたのよ。二人の愛によって世界は救われたみたいな話になってはいるけど、なんか絶妙にもやる部分があるのよね。まあ、一応はめでたしめでたしって感じでいいんじゃないか。そんな本作は Hulu、Unext、FOD といった各種配信サービスで視聴できるわ。8作品目はキーザメタルアイドルよ。1994年から97年にかけて発売された OVA 作品で、自分のことをロボットだと思い込んでいる少女がアイドルを目指すという物語よ。どういうことだ？主人公のミマトキコは、祖父である村尾によって作られた女子型ロボットで、製造から17年経過していると思い込んでいる少女よ。ある時、村尾から友を集めなさいという言葉を託されて、その村尾は唐突に事故で命を落としてしまうの。おじいちゃん。村尾によれば、3万人の友人を集めれば、トキコは人間に生まれ変われるらしいの。それを叶えるべくトキコは東京に出て、そこで3万人の友達を集めるためには、アイドルになるのがいいと考え、行動を起こしていくという物語なのよ。いやそうはならんやろ。なっとるやろがい。まあ、そんなアイドル系の作品かと思いきや、夜な夜な街を徘徊するロボットやら、パソコンのスピーカーから聞こえる謎の声やら、様々な事件が起きる作品となっている、ファンタジー作品の側面もあるわ。どういう落としどころになるんだよ。ネタバレを込みで話すと、主人公のトキコはロボットなどではなく人間で、人の思いをエネルギーに変える力を持つ巫女だったの。でもその能力を悪用されないよう、3万人分の思いの力でそれを封印していたの。感情のないロボットのようになっていたのは、その副作用だったとわかるのよ。なるほど、思ったより大きい話だったんだな。作中ではそんなトキコの親友、クリア川さくらが登場するわ。トキコがロボットだなんて思っていなかったけど、彼女の人間になりたいという願いを応援し、アイドルを目指す彼女のマネージャーを買って出るのよ。めっちゃいい子じゃないか。そんないい子の桜だけど、終盤に物語の悪役であるアジョーによって捕らえられ、思いのエネルギーを取られすぎたことが原因で死亡してしまうのよ。最後はトキコに別れを告げ、自分の思いを彼女に託す形で力尽きたわ。ああ、親友ポジのいい子は大体こうなる。90年代の OVA 作品らしい、なかなかによくできたアニメとなっているわ。ただ残念ながら、マイナーすぎる成果配信されていないのが残念ね。ちょっと気になる内容だけに惜しいぜ。今回最後に紹介するのはマジックナイトレイアースよ。原作は仲良しにて連載されていた漫画で、少女漫画とは思えないファンタジー作品として人気を博したヒット作ね。最近リメイク版の制作が発表されてたぜ。旧アニメは1994年から95年にかけて放送されていて、放送30周年を迎えたのを記念して、新アニメプロジェクトが発表されたのよね。さて、物語としては3人の女子中学生が突如、異世界セフィーロに召喚されて、伝説のマジックナイトとして、世界を救うための旅に出るという展開ね。まさに王道って感じの導入だよな。セフィーロの要である柱の役割を持つエメロード姫を、神官ザガートが捕らえてしまったため、世界の平和が乱れてしまったのが原因とされ、ザガートを倒し、エメロード姫を助け出すことが魔法騎士たちの役割だった、と思われていたのよね。いやー、まさかの大どんでん返しだったぜ。
旅の果てに、マジックナイトたちはザガートを倒すことに成功するのだけど、そこで驚くべき真実を聞かされるわ。実はザガートとエメロード姫は互いに愛し合う仲だったこと、ザガート一人を愛してしまったために、姫が柱としての役割ができなくなったこと、魔法騎士の本来の役割は、務めを果たせなくなった柱を廃すること、そしてそれを阻止するために、ザガートはエメロード姫を幽閉したこと、どれもが、主人公たちだけでなく視聴者にとってもサプライズだったわ。リア対してた時はテレビの前で声を上げてしまったもんだぜ。結果、ザガートを倒されたことで憎しみの心に取り憑かれたエメロード姫は、本作の第一部のラスボスとして、マジックナイトたちの前に立ちふさがるのよ。最終的に、辛くもこの悲しい戦いに勝利したマジックナイトたちの心には、とてつもなく深い傷が残ることになったわ。アニメ第2部では、そのトラウマのせいで新たな敵が生まれたりもするんだよな。そうね、第2部の戦いが起こった原因が、エメロード姫にあると考えれば、かなり旗迷惑なことをやらかしているのよね。さっきのロミジュリもそうだったが、確かに個人の犠牲で成り立つ世界もあれだが、だからって世界を同行されたら、何も知らない人にしたら迷惑千万な話だぜ。主人公らに助けられるべきヒロインポジでありながら、実はラスボスであり、諸悪の根源でもあったという、すごいキャラよね。本当に少女漫画かと疑ってしまうぜ。本作は U-NEXT、D アニメストア、バンダイチャンネルなどで配信されているわ。というわけで、ヒロインが死亡する胸クソアニメの紹介は以上よ。どうだったマリサ？胸クソというより、モヤモヤするって感じの作品が多かったな。ある意味で一番胸クソなのが最後のエメロード姫ってのがまたあれだが。でもやっぱり、ヒロインなら幸せになってほしいって思うのが視聴者としての願いよね。そうじゃなくてもハッピーエンドを望むんだぜ。動画を見てくれたみんなも、他のヒロイン死亡アニメについてコメントしてくれると嬉しいわ。その時はぜひ、チャンネル登録と高評価ボタンもよろしく頼むぜ。それでは、ご視聴ありがとうございました。